ニューエデンニュース、あなたをちょっと助けたい。ミルドット魔法ショップの提供でお送りします。おはようございます。ニューエデン各地で起こる様々な情報をお届けします。今朝方、オアシスの町北部の海域で一風変わった魚が捕まったと話題になっております。ベパールさんがいつものように海で泳いでいると、浅瀬で見たこともない竜のような海洋生物に遭遇。すぐさま素手で捕まえたそうです。その後、魚に詳しいレビアタンさんに見てもらったところ、この魚は深海魚ではないかとのこと。生きた状態で見つかるのは非常に珍しいそうです。ベパールさんは当初食べるつもりでいたそうですが、貴重な魚ということもあり、レビアタンさんの水族館で育てられることになりました。環境が整い次第お披露目されるのではないかと思います。その日が楽しみですね。次に、現在予定されております一押しイベントについてのお知らせです。明日、港町ゴートウルフでアイドルの夜間野外ライブが開催予定です。現在、町を見下ろせる丘に特設ライブ会場が設営され、スタッフによる入念なチェックが行われております。出演予定のフェニックスさん、ジズさんはこの日のためにたくさん練習を重ねてきたとのこと。何よりみんなと一緒に楽しみたい、笑顔を見せてほしいとおっしゃっていました。明日の夕方にはいくつか屋台も出るそうで、今回のライブでは飲んだり食べたりしながら過ごすこともできるそうです。屋内とは違った開放的な空間で盛り上がってみませんか？混雑が見込まれる区域など詳しくは後ほど交通情報センターよりお伝えします。以上、ここまでがニューエデンニュースでした。この後は交通情報をお伝えします。交通情報センターからお送りいたします。交通情報です。明日、港町ゴートウルフで行われる夜間ライブに伴い、山道口の村方面から会場に向かう馬車が増える見込みです。港の倉庫街から酒場へと抜ける橋では特に混雑が予想されますため、早めの行動および乗り合わせのご協力をお願いします。当日、混雑状況に合わせて交通誘導を行います。徒歩での来場が可能な方はご協力をお願いします。続きまして、アーリマンの出現に伴う道路の危険と迂回路のご案内です。湖畔の町から常冬の村へと続く山道でアーリマンの目撃情報が増えております。こちらで見られるアーリマンはそれほど大きな危険はないとのことですが、遭遇時には慌てず逃げることを第一に考えてください。現在、ギルドでの呼びかけに応じ討伐部隊が対処に向かっています。しばらくこちらの通行は控えていただき、急ぎの方はルノディアの方面からの山道を通行すると良いでしょう。以上、交通情報でした。この後は天気予報です。ここからはニューエデン各地の天気予報をお伝えしていきます。現在、ニューエデン全域で曇り空が目立っております。太陽を遮る雲はこの後南東から北西に移動し、次第に晴れていくでしょう。雨の心配はありませんが、夜にかけて西の都付近では強い風が吹く見込みです。また北西の海域では高波への警戒が必要です。船を出すのは控えていただいた方が良さそうです。明日は各地で雲一つない晴天に恵まれるでしょう。港町ゴートウルフで行われるライブ会場の天候も良好です。風も穏やかですので、絶好のライブ日和となるでしょう。以上、天気予報でした。続いては CM です。
なんだか仕事が思うようにいかなくて、どうもイライラしちゃうのよね。いいストレス解消法はないかしら。そんなあなたにこちら、卵の形をした可愛いヒーリンググッズはいかがですか？確かに見た目は可愛いけど、こんなのでストレス解消できるの？手のひらで握ってみてください。あなたの鼓動に合わせた振動が体全体に巡ることで、極上のリラックス効果が得られちゃうんです。すごい。卵を握っているだけなのに、さっきまでのイライラが嘘のよう。どうでもよくなっちゃった。魔力が込められた不思議な卵、ヒーリングエッグで、あなたもストレスフリーな生活を。ミルドットでは、たくさんの卵があなたのお迎えを待っています。以上、ニュースをお伝えさせていただきました。ニューエデンニュース、提供はあなたをちょっと助けたいミルドットでした。また次のニュースでお会いしましょう。Cheers!